はいどうも皆さんこんにちは。起動配信エリックです。今回はこちらの13 minutes missions レベルノバをカスタマイズしていきたいと思います。巷で散々ドムに似ていると言われているこちらの機体、今回は私の好きなドムトロッペンっぽく改造したいと思います。それでは早速カスタマイズしていきましょう。はい、というわけでカスタマイズの方が完了しまして、あとは塗装を残すのみとなりました。塗装を行う前に改造した部分を紹介していきたいと思います。まずは本体の紹介からです。パーツごとに見ていきましょう。まずは頭部です。頭部はレベルノバの頭部にシエルノバの士官部隊用オプションアーマーの頭部パーツを改造して取り付けてあります。そのままでは取り付けられないので、はい、こんな感じでね、頭部パーツの穴を拡張して、この 3mm の棒をね、無理やり貫通させることで、このようにね、頭部パーツを取り付けられるようにしてあります。続いて胴体パーツです。特に大きな改造とはしていませんが、カスタマイズしたのは、こちらのバックパックに武器を取り付ける用のジョイントを新たに追加してあります。取り付けるとこんな感じですね。ジョイント自体はオプションパーツセットのジョイントと、あとはこの長い方のジョイントパーツはラビオットのオプションアーマーについてくる新型ロイロイの長めのジョイントパーツを使用して、そのジョイントパーツを削って、ここにね、ライフルがぴったりはまるようにしてあります。ちなみに胴体のこちらのパーツは、レベルノバのパーツのままだと腰のアーマーに干渉してしまったので、シエルノバの少し幅が小さめのものに交換してあります。続いて腕パーツです。腕パーツも特に大きな改造とはしていませんが、唯一改造してあるのは、こちらの肩アーマーですかね。こちらの肩アーマーの一部を削ってアルトの太ももパーツを加工してジョイントを追加してこの部分にですね、このようにアーマーが取り付けられるようにしてあります。あとはジョイント穴の部分にね、こういった感じでランナーを埋め込んでディティールっぽく改造してあったりもします。両腕とも同じ加工がしてあります。次に腰アーマーです。まず左右のアーマーをもともと別のところに取り付けられていたレベルノバのアーマーパーツをこういった感じでね、ランナーの 3mm 棒を通してさらにこのジョイント部分の穴を貫通させることでサイドアーマーとして取り付けられるようにしてあります。こちらの後ろ部分のパーツはアルト空戦仕様のパーツを中心に組んでありますね。裏側はこんな感じになっていて、こちらのジョイントでね取り付けてある感じです。ここのジョイントは接着してある感じですね。あとはオプションパーツのね、ミサイルポットのカバーパーツをこのように左右に取り付けてあったりします。足パーツは、こちらの膝部分にもともとサイドアーマーだったものを取り付けて、あとはこちらの太もも部分にオプションパーツの増加装甲を小さく切り取ったものに、こんな感じでね 3mm ジョイントを追加して、こんな感じで取り付けてあると。ここを取り外し式にしたのは、こちらのバズーカ用の弾倉をこの太もも部分にね、こんな感じで取り付けるために、一応取り外し可能な小さめの装甲を取り付けてあるといった感じですね。そしてこのサイドについているスラスター部分は、水中用ポルタノバのスクリューパーツに、あとは戦国オプションパーツの、蛇腹状のパーツと、エグザビークルスペースクラフトのパーツを組み合わせたものを、取り付けてあります。続いては武器の紹介をしていきたいと思います。まずはバズーカですね。ベースはアルト陸戦仕様のバズーカを使用しています。変更点としては、先端をラビオット用オプションウェポンの、大きめの重厚パーツに変更して、オプションウェポンのシールドのパーツを一部横に取り付けて、あとはアルトの膝パーツに、こちらに、グリップを接続している感じですかね。あとはこの後ろの部分の断層を切り離して若干加工してあります。はい、こちらはオプションパーツセットのミサイルポットを、断層に見立てたものなんですが、この断層をね
こんな感じで付け外しできるようになっています。続いてはマシンガンですね。こちらのマシンガンは、レベルノバのライフルパーツをベースに、先端と、こちらのスコープ、これらを追加して、マシンガンっぽい武装に変えました。はい、最後はこちらのヒートサーベルですね。こちらのヒートサーベルの柄部分は多分アルトのウェポンパーツセットかなんかの、グリップ部分を加工したものですね。そしてこちらの刃部分は、このように取り外せるようになっていて、別に用意したクリアパーツのものに変更することができるようになっています。はい、そして最後にこちらはおまけ程度で作ったんですが、表情付きの平手パーツですかね。通常の平手パーツだとちょっとねポージングが地味だったので、この指をね切り離して、こんな感じで広げたような感じの形状に変更してあります。はい、というわけで各パーツの紹介も終わりましたので、塗装して仕上げていきたいと思います。それでは今回のカラーリングを紹介していきましょう。まずメインカラーはジャーマングレー、サブカラーはフタロシアニンブルー、ワンポイントカラーは小豆色、フレームや武装はメタルブラック。このメタルブラックの上にエナメル塗料のクロームシルバーをこすりつけて金属感を出しました。最後にデカールを貼り艶消しを吹いて完成です。はい、というわけで今回のカスタム13 minutes ミッションズ機体名はレベルノバトローペン。いかがだったでしょうか。ドムトローペンをモチーフにするとは言ってもオリジナル感は残したかったので、各パーツやカラーリング等は少し考えましたね。個人的には暗めの色が好きなので今回の機体色は非常に気に入っています。最近連合のカスタム機体を作っていないので、次はアルトやラビオットベースの機体でカスタマイズしたいですね。というわけで今回の動画は以上です。動画をご視聴いただきありがとうございました。高評価とチャンネル登録の方もよろしくお願いします。 Twitter と Instagram の方も更新していますので、よろしければそちらのフォローもよろしくお願いします。皆さんの熱いコメントなどもお待ちしております。それではまた次の動画でお会いしましょう。機動配信エリック、どうもありがとうございました。